何回行き過ぎて何回戻るねんというね、今回も、カズチューブご視聴ありがとうございます。時刻は5時35分を回っています。まだ西日をちょうどこのね正面から受けるという時間帯でございまして、今回の配信では、今日のサブグラウンドの模様を、しっかりとお伝えできればなと思っています。今日はメイングラウンド速見スタジアム、こちらでは宮崎ベースボールゲームズのライオンズ戦が行われたんですが、今日ねサブも豪華だったんですよ。もうその試合が始まる前の段階で山本由伸投手がライブ BP に、登板と、初めてバッターに対して投げるということですわね。今日は6人のバッターに、来た選手ら6人のバッターに5球ずつ、合わせまして30球投げたんですが、ヒット性の打球はわずか2本だけということで、カーブ、カットボール、フォークボールも試しながらというね、初投げという点ではバッターに対しての初投げですよね。まずまずの仕上がり、昨日一昨日か、由伸選手にまた僕はインタビューしたんだけども、やっぱりこう順調に、来てるし、周りがそんなに急がなくていいよみたいな感じで止めてくれてるみたいな感じでしたね。ここまで非常に、いいキャンプが遅れていますということを話してくれました。順調そうで安心しましたけどもね、そんな山本由伸投手が今日はサブグラウンドの方でライブ BP に登板したというニュースです。そして、その後紅白戦が、行われました。サブグラウンド、そこでねまたピッチャーも豪華なんだわ。白組先発が宮城投手が2回投げて被安打にあったんですが、無失点で、平野佳久投手が1回をヒット1本打たれたんですが無失点。その後山下俊平太投手が1回無失点の投球内容 でこれが素晴らしかった。義母平野山と山中に対したんですが、義母ピッチャーゴロ、平野山と山中連続三振ということで完璧なピッチングですよ。楽しみですね。三振が取れるということはストライクも先行でいけているということですからね、素晴らしいピッチングでありました。宮城投手もね、実戦で、しっかり投げて、その前にはライブ BP でも投げていたんだけども、段階を踏んで紅白戦で投げて2回を無失点というさすがのピッチングでした。でこれ白組の方で、一方の赤組なんだけども、こちらは田島投手が先発のマウンドに上がりました。田島投手は、1回を1安打打たれたんですが、無失点。山崎幸也投手が1回3失点。これ、ツーアウトランナーなしから、ちょっと不運なヒットもあったそうなんだけども、そこからね、ちょっと崩れて、3連続タイムリーを浴びるなど、3失点。ちょっとここはね、不安要素ではあるんだけども、アンラッキーな面はあったそうですがね、1回3失点。ツーアウトランナーなしからの3失点って非常にもったいないと、思いました。で、あと打つ方で言いますとね、大里選手が3打数の1安打。これは B の、紅白戦ね。で、池田選手が2打数1安打。福永選手が3打数1安打、打点2、これがツーベース。北選手も3打数1安打、打点1がツーベース1本。中川圭太選手も2打数1安打、打点1。釣り選手も2打数1安打、打点1のスリーベースが1本と。いうこと、これ白組頑張りましたね。で、あと赤組では山中、佐野光大、鶴見がヒット1本ずつを放つということなんですが、この中でいうともう大里、池田、福永、北というところは、途中から、上のメイングラウンドの方の、試合西武戦に参加するという中で、池田選手は下の紅白戦でもヒットを放って西武戦でもヒット2本という素晴らしい活躍を見せました。というわけで、今日はメイングラウンドでは宮崎ベースボールゲームズのライオンズ戦、そしてサブグラウンドの方では紅白戦が行われまして、ちょっとこう明暗分かれるというね、内容でした。ちょっと心配なのがね、赤組の4人目の榊原投手が、1回投げて22球投げたんだけども、被安打2、三振1つ奪ったんだけども、やっぱりそこにフォアボールも絡んで3失点と。いうことで、制球難というところをなんとか解消しようと一生懸命頑張っている榊原投手ではあるんですがね、今日は結果出ませんでした。なんとかバラにも頑張ってほしいと思うわけであります。そんな感じで、今日は紅白戦がサブ、宮崎ベースボールゲームズのライオンズ戦がメイングラウンドで行われましたということですね。
3月26日からはいよいよオープン戦が始まって、これはタイホークスバイビースタジアム、ということになりますね。で3月27日にいよいよ速建スタジアムでのキャンプ打ち上げ、ということでチームは、関西に戻ってきます。そして1日空いて3月1日からはまたマリーンズを迎えての2連戦のオープン戦が、京セラドームで組まれています。しかしマリーンズ今日も、2桁のヒット放ってホークスに打ち勝ってます。マリーンズこれ相当仕上がり早いねと思いました。だからやっぱり宮崎のチームってやっぱ寒かったんだろうね。今日のライオンズもそうだもんねと思いました。今回も最後までご視聴ありがとうございました。今日は、まずはキャンプリポート2本立てでお送りして、もし、後で、気が向けばダムアバージョンもお伝えします。それじゃまた。